東京ドームに秋の静けさが広がる。その中で一つのニュースが球界に新たな波紋を投げかけた。読売ジャイアンツは10月24日、3人の選手に戦力外通告を行った。名前を挙げると、馬場康介、坂本勇人、育成捕手、そして鴨内英二。それぞれが夢を胸に抱き、プロ野球の舞台で戦い続けてきた男たちだ。馬場康介は、仙台育英、そして仙台大学を経て、2017年のドラフトで阪神タイガースに1位指名された右腕。甲子園でも注目を集めた存在で、その力強いストレートは多くのスカウトを魅了した。プロ入り後、リリーフとして活躍の場を広げ、2020年には32試合、翌2021年には44試合に登板。勝負どころで腕を振る姿は、トラファンの記憶にも鮮明に残っている。しかし、プロの世界は常に競争の連続。2023年のオフ、馬場は現役ドラフトによって巨人へと移籍した。新天地で再起を誓い、再び一軍のマウンドを目指す日々が始まる。今季は2軍イースタンリーグで37試合に登板、防御率 1.91 と安定感を見せた。それでも、一軍ではわずか8試合、防御率 3.68 という結果にとどまった。彼の NPB 通算成績は